どうもブッキーです。今回はいざという時に使える豆知識みたいなやつを今後やっていきたいと思うので、その第1弾としてちょっと今回はやっていきたいと思います。みんなさ、例えば電車の中とか、あとエレベーターの中とか、校長先生が話しているめっちゃ静かな集会の時とかに急にくしゃみが出そうになった時とかあるじゃん。まあ俺とかの時はそういう場合はもうくしゃみ出ちゃってたんだけど、そのネットの記事に1秒でくしゃみを止める方法っていうのがあって、いやこれは便利だぞと思って。くしゃみってなかなか恥ずかしくない？まあ大きく分けて3種類ぐらいくしゃみってあると思って、まあ1個目が一般的に普通にハクションみたいなやつ、2個目がクシュンっていうなんかくしゃみなのあなたみたいな、なんか喋ってるつぶやくようなくしゃみ、つぶやくようなくしゃみっていうのかな、つぶやいてる人いるよね。あとおじさんパターン、うちのお父さんもそうなんだけど、ブワークシュンみたいな、なんか叫びたがってる人、そのパターンがある。どのくしゃみにしてもやっぱなんかそういう静かな場面とか人混みの中でくしゃみってしづらいじゃん。逆に言うと周りで電車の中で前の人とかがくしゃみしたらめっちゃ嫌じゃない。そういうのを防ぐためにちょっとみんなにこれを紹介していきたいと思います。はい、その方法について今から説明していきたいと思います。まず1つ目がなんか鼻の脇、小鼻の脇に芸香っていうツボがあるみたいで、このツボはくしゃみだけでなく鼻のいろいろな症状にも効果があるツボですっていう感じで、ここ鼻の脇を 4,5 回押すとなんかくしゃみが出なくなるらしい。でもう1個が鼻から一気に空気を吸い込むっていうやつがあって、だからくしゃみできそうっていうことなんでしょ。でもそれ自体がそもそも恥ずかしい説ない。電車でくしゃみ出そうになってくしゃみ出そうって思ってってやったらそれ自体の方が恥ずかしい説があるから、ちょっとこれは解決法としてはふさわしくないのではと思ったので、ちょっとこの鼻から一気に空気を吸い込むは除外します。でもう一個が鼻の下を強く押さえるっていう方法があって、鼻の下を加藤ちゃんペンの要領でこうやって押さえるとくしゃみが止まるらしいので、今日はその鼻の下を押さえるとくしゃみは本当に止まるのかという実験を自らの体でしていきたいと思います。で使うものはこちら、くまさんの下敷きになっていてティッシュで小よりを作って、これを使ってくしゃみを止めれるか実験していきたいと思います。さて本当に止まるのでしょうか。まずなんか普通にくしゃみが出るかやってみよう。どうやるの？こういうのでさ、やったことないんだよね。くしゃみ出そうかも。出そうで出ないめっちゃブスだな多分待って普通にくしゃみしちゃった抑える暇がない。何度待ってたんだろうこの手はもう嫌だ。助けてくれもうたくさんだ。分かった。もうね、手が間に合わないんだよね。くしゃみ出そうって思った時に手が出てこない。この小よりスタイルだともうここに構えとくわ。くしゃみ出そうだったら手あげるね。わかんないくしゃみ出そうなのかわからない。
例えばね、なんでさ人間がくしゃみするときにさ目を閉じるかっていうとなんかくしゃみをすると気圧がね上がっ意味ない抑えたのにこんなはずじゃない、こんなはずじゃないんだ。ネットに書いてあったんだ。俺はやるぞ。ネットの記事を書いた人を嘘つきにしない。くしゃみ出そうだったらもう手あげるから。わかんない、わかんない、もう自分の体が。お、止まったかも。止まったかも。本当にくしゃみがこの辺まで来てたんだけど、押さえたらスーっていなくなった気がする。スーって左から右にいなくなった気がする。思ったんだけど、これよりはやってる途中に一気にグッてきてダッって感じだけど、普通のくしゃみって待って、くしゃみ出るわ、くしゃみ出るわ、くしゃみ出るわっていう感じになってからアクションじゃん。だからそのくしゃみ出るわ、くしゃみ出るわの時にこうやったらなんか止まる、効く気がする。これはなんでなんだろう。神経の伝達をストップするんだって。何の神経通ってんのここ。よし、最後にもう一回だけ試してみます。真実を明らかにするぞ。